皆さんこんばんは、ほなまるです。今日はですね、ポップマートさんの新作で、これもめっちゃもう開封してる人いっぱいいて、ちょっとね、面白いなんか形、今までにあんまない感じの売り出し方をしている話題のこちらを開封していきたいと思います。じゃーん、メガスペースモリーの 100%、 これちっちゃいやつね。こちらの開封をしていきたいと思います。で、これはね、2だね。あの、1つ目はね、何回か開封していて、スポンジボブとキースヘリングが欲しくて、登録者数100人の時の動画かな。で、スポンジボブを当てて、その前、一番最初に買った時かな、にキースヘリングを出してですね。で、その後ちょこちょこ開封していたんですけど、今回ね、このシリーズに2が出たということで、これを開封していきたいと思います。で、今回ね、これを4つ購入してきました。なので、これどんどん開けていきたいと思います。で、最初にちょっと言ったんですけど、今回ちょっと新しい試みっていうか、なんかブラインドボックスって基本的に、最近よくあるのは、全部で12種類かな。1個シークレットとのバージョンと、シークレットとスーパーシークレット。で、あっても、シークレット、スーパーシークレット、ウルトラシークレットみたいな。まあ、シークレット3パターンみたいな。のもたまにあったんだけど、今回ね、これね、上の8種類、これがノーマルで、下のシークレット1、シークレット2、シークレット3、シークレット4、シークレット5っていう、あの、なんとシークレットが5パターンもあるっていうね。で、多分これとこれとこれがケア部屋なのかな。なんかね、3つケア部屋がシークレットで、で、こことここが、まぁ、ちょっと画像に出してると思うんだけど、シークレットがね、で、アソートを買うと、1つシークレット入ってるよみたいな感じのことが書かれてる気がするんだけど、ちょっと、本当かどうかわかんない。で、今回、私の狙いは、ピンクパンサーと、パンダとパトリックです。で、ケア部屋欲しいけど、まあ、出たらいいなぐらいの感じで思ってるので、ちょっと、そこの3つを狙って開封していきたいと思います。さあ、じゃあ今回4つあるからね、パパッと開封していこうか。楽しみ。被らなきゃいいけどな。あのね、原宿本店で買って、これが4つ残ってる状態で、あの、アソートが、この、私が選ぼうと思ってたアソートに4つ入ってたから、まあ、被んないとは思うんだけどね。じゃあ、1ついきます。いいね。いいね。今回の、袋の部分はこんな感じらしいです。ミステリアス、ギャラクシー、フローム、ちょっと何かです。いきます。はい、行くで、せーの、ドン。あ、はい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 。これね、じゃーん。なんか、勝手にミッキーみたいな色のやつだって思ってたやつ。あ、これかわいいじゃん。あ、いいじゃん。キースヘリングとこれ、並べて飾ったらめっちゃおしゃれ。ちょっと待って、銃があるはず。じゃーん。え、めっちゃいい。このヘルメットのところも、かわいい。
後ろこんな感じ。いや、めっちゃいいじゃん。かわいいかわいい。とても良き。いいね。というわけで、一つ目は、この、なんだっけ、これ。ジーン・ミシェルさんのやつでした。さあ、じゃあ、二つ目、開けてきますか。おいこか、じゃあ。よし。いきます。狙いこい。狙いこい。狙いよこい。お願いです。狙いよこい。いきます。あ、裏と表、あれが違うんだね。デザインが。せーの、ドン。あ、パンダ来た！パンダ来た！やったパンダ。めちゃめちゃかわいい。パンダだ。よし。じゃん。めっちゃいっぱいパンダ書いてある。あ、指紋がついちゃった。え、かわいい。というわけで、二つ目は、狙いの、このパンダが来ました。やったー。嬉しい。あとはピンクパンサーと、パトリック。ピンク狙い。よし、じゃあ三つ目。お願い、ピンク来て。ピンク。いきます。せーの。あー、チョコミントが。私、チョコミント食べれないし、あんま得意じゃないの。あー、可愛いんだけどね、爽やかでさ。今の時期ぴったりなんだけどね。可愛い。というわけで、三つ目は、チョコミント。ミントチョコレートか。いいじゃん。くぅ。あ、やばい、ラストだ。ついに、ラストにな、なんか黒くない？ピンク欲しいんだけど。ラスト。ピンク濃い。いきます。お願いピンク。せーの、ドン。え？これ？あ、え？ケアベア。ちょっと待って。ケアベアって、え？ケアベア来たんだけど。てか私、普通にの、めっちゃ残り物だったからさ、なんだよ、残り物だから、シークレット類は絶対来ないじゃんって思ってたの。え、服着ちゃった。うわ、こんなさ、ケアベア一体、
来ちゃったらもうあと2体揃えたくなっちゃうじゃんね、こんなの。うわ、しかもなんか一個前にさ、ミントチョコレート当ててさ、なんか水色来そうだなとか思っちゃってたの。だってなんか黒2連だしさ。したらこっちが来た。うわ、めっちゃ可愛い。目がハートだ。やば。でもパトリックとピンクパンサーが欲しかった。買い足しをします。嬉しい。ケアベア大好きなんだよね。ケアベア大好き、まあ、ケアベア最近のじゃなくて昔の形のあのケアベア結構好きで、よく原宿でグッズ買ってたの。というわけで今回ね、まさかの狙ってたピンク類は来なかったけど、パンダとまさかのケアベアちゃんが来てくれて大満足でございます。ただパトリックとピンクパンサーが欲しいのと、ケアベアあと2種類あるの、ピンクと黄色、なんかそれを揃えたくなっちゃってるので、またこれは購入します。再度開封したいと思います。うわ嬉しい。はい、というわけで今回こんな感じの開封でした。なんかね、やっぱ人気でね、結構売り切れてて、新宿の店舗なくってロゴショップなくって、あとどこ見たんだっけな、でね、原宿に、原宿本店に割とあったのと、なんか原宿のあのアルタのロゴショップにもあるっぽいみたいな書いてあって、あれだ、秋葉とかも行ったんだけどなくって、ロボショップね。なんかまあ欲しかったら原宿、もしかしたらもう売り切れちゃってるかもしれないけど、まあ原宿だったらワンチャンあるかなって感じです。なので皆さんちょっと気になったら行って購入してみてください。今回ね、なんかシークレットが出やすいっていうか、なんかそういう感じみたいなんで、私もこんな感じで買って1個出てるし、まあ、ちょっと試しに運試しみたいな感じで買ってもいいんじゃないかなと思います。私もちょっと頑張って揃えていきたいと思います。はい、というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。 SNS のフォローよろしくお願いいたします。それではまた次の動画まで、バイバーイ。